お疲れ様です。寒いっすね。寒い。今日はですね、なんと横向きロッジに来てみました。俺来たくなかったんだな、本当は。ここはなんかいろいろ曰くつきらしいんですけど、ただ何も知らずに入った方が恐怖感が薄れると思うんで、いろいろ調べようと思うんですけど、まあ、それは帰りに調べることにしましょう。つか、あのな、はい、調べる前から、はい、俺もビンビン来てんだよな、もう。いや、マジっすか。うん。ちょっとさらっと行ってみますか。やばいよ。マジで。本当にやばいと思う。いや、冗談抜きで来てます。いや、本当、冗談抜きで来てる。ハゲとるやん。いや、本当、冗談抜きだ。マジで。マジで。マジでやんってけど。はい、あの小窓、はい、あ、誰がいました？誰がいました、上で、はい、ここで何があったとかそういうのじゃなくて、はい、多分こういう廃墟になると、はい、そういうのが集まってくんのよ、結局。結構いたずらをしてる人がいますね、おそらく。もうびっくりした。お願いしますよ、もうちょっとだけ。ほら、ラッポンだ、来んなっていう。本当に息苦しいんだけど、真面目な話、久しぶりだな、ここなんです。もうちょっとだけお願いしますよ、組長。結構真面目に。組長、ヤクザがこれにビビってどうするんですか。いやいや、でもなんかちょっとこっから先はちょっと俺もヤクザとかヤクザで願ったことで関係なしにして。いや、ちょっとマジで足が重いんだけど、ちょっとなんか俺も嫌な感じする。真面目に嫌な感じする。いや、本当に戻った方がいくねえか。おさん、このままだといかんにな。半分まで行きますか。マジ息苦しいんだけど。びっくりした。じゃあ仮にどんぐりさん、この物件解体しなくちゃいけないってなったらどうします。いや、俺水が重すぎな。うっ、おっ、びっくりした、このクソハゲこの野郎。うっ、おっ、びっくりした、このクソハゲこの野郎。ふざけんなよ、おめえ。びっくりした。お前よ。お前よ。クールなキャラを装ってんのに、俺がこれで視聴者にビビりだってことがバレるっつうの。誰でもビビっかよ、これ。いや、ちょっと本当に不気味、俺は。これ夜は無理。いや、俺夜来たんだし。夜の時も金は。あ、前来たの？長さがやりやった。いや、マジで無理だこれ。うん、ちょっと不気味だな。真面目に。いや、息苦しい。死。真面目に不気味。これやばくね？死亡現場。ちょっと不気味だな。帰ってマジで。上行ける？いや、行けるって。ちょっとさらっと。これ帰っていい？いや、ちょっと待って。ここまで来て、踊り場まで。お前次はって言ったらマジブチ切れっから、俺マジブチ切れっかんな。でも結構これいたずらしに来てる人がいますね、おそらく。
まあでもこれ作り同じですね、1回と。もうちょっと行ってみますか。いや、ほんと頼むよ、わーわー。ほんと頼むよ、ほんと。いや、正直言うけど、ほんとビビったから。いや、なべ。うん。この最上階の景色を。それが、こんなのスリーパーク用のもんじゃねえ。あ、俺？うん。うわすげえよ。すげえよ、マジすげえよ、もうこの景色。あの窓、さっき人が見えたんですか。行くべえもん、マジで。やべえな、なんかゾワゾワする俺も。入ってくるんだけど。じゃな。待ってって。じゃな。本当に。待ってって。じゃ。いやマジでよ。人に行くなんて。本当に。じゃな。バイバイ。本当に待ってって。マジで疲れんだけど。じゃな。いや本当に。いやちょっとこれは不気味だった、俺もさすがに。いきなりビビったしな。どうやって出たんだっけ。まあ正直に言いますと、これさっきどんぐりさんが言った通りです。あの窓から人の顔がよく見えるという話があります。嘘。本当です。俺全然知らなかった、その話。おお、何今の。本当に頼むぞ。ということで、どうでした？いますか、ここには。いる。俺久しぶりはこんな感じだの。怖い。いやマジ怖い、ここ。もう無理。本当に無理。だって、うん、俺も調べたら、うん、福島の心霊スポットで調べたら最強だよ、ここ、うん、最強。確か、すごい上のランクなんだよ、うん、最強レベル。じゃあ次夜来てみましょう。無理です。じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。